ご視聴ありがとうございます。トロピオ大塚です。ハレリアメディアの一徹です。一徹さん。はい。なんと。うん。ウィザーズ公式から。はい。プレビュー来ました。やったー、公式プレビュー来ました。でも、何の今回は、はい、ジャンプスタート2022です。なるほど、はい。12月の2日に発売される、はい、ジャンプスタート2022という商品があるんですが、うん、そこに収録される新規カードとか、うん、そういったものが、なんと僕らが、ね、本邦初公開ということで、うん、この動画で初めて公開させていただきますよすということになっております。はい、しかも、うん、いつもプレビューって言ったら、はい、カード1枚とか、まあ2、3枚、まあそうですよね、をそれをプレビューするって感じなんですけど、うん、なんと今回、はい、パック丸々おー一テーマ、すごい、全てのカードをこのね動画で公開させていただけるということで、うん、はい、すごくないですか。これすごいですね。このジャンプスタートでは2パック、はい、開けてそれをね組み合わせることで即座にリミテッドが楽しめるというセットになっております、うんはいうん、これ兄弟戦争の時のジャンプスタートの1パックの例なんですけど、うん、これ基本土地も入ってるんで、うん、本当にこのパック2つだけで組み合わせて遊べちゃうんですよね。うん、今回はその、ねはい、内容を見せていただけると、はい、ということになっております、うん、僕もねまだ見てないですよ。おなんかこういうのを紹介してくださいねっていう連絡が来たんですけど、うん、実際詳しい内容は見てないので一徹さんと一緒にね、はい、見ていこうかなと思います、はい、というわけで早速、うん、見ていきましょう、はい、今回画像もらっておりますので、あーすごいすごいすごい、見ていくかも、はい、もういつもさ対戦しながら急に出てくるから、うん、もう集中できないんですよねゲームにさあ都合で1枚目見ていきましょう、うん、はい、こちら、おお、すごい、フェアリーですか。まずですね、うん、カードじゃなくて、うん、ジャンプスタートの、バックには1枚、ねはい、テーマとなるこういう表紙がついてる、ね、そう、表紙がついてる、うん、まあ、これだったら歩兵っていう感じですけど、はい、今回はフェアリーと、うん、なるほど、すごい、で、青一色なんで、で全部青のカードなんだ、今回はそうなりますね、うん、で、表紙がこのね、厄介をうん、なんで、なるほど、入ってるのか、このカード。でもさ、入ってるよ、基本。入ってます、入ってます。この表紙の絵のカードはちゃんと中にね、入ってるので。ということは、厄介入ってる。入ってるってことかな。おじゃあ、見てみますか。うん。はい、続いて、あ、島。あー、なるほど。これ結構よく見たことある島のかな。うん。と、うん、いうことで、まあ、最初は島がありまして。まあ、島。はい、島ですね。2枚目、島、うん。で、はい。島。島というか、はい。いう感じかな。うん。お、そして交流する当初、はい、これ前のジャンプスタートにも入ってた土地なんですけど、うん、タップ状態で出るんだけれども出るときにこれ5種類あります、うん、でそれぞれが、白が出る青が出るっていう風になってるんですが、うん、それとまた別の色もう1色選べるんですよ、うんうん、でタップインの土地なんだけどその選んだ2色が出る土地ということで、はい、まあ、今回はね、はい、このパック単体で見ると青楽しくなんだけど例えば白のパックと合わせたり、うん、黒のパックと合わせたりとかもできるから、うん、そうね、もう1個合わせたパックによってその出るときにその色を選べばいいと、はい、実質ねタップインの2色土地として使うと、うん、いう感じですね。お、お、続いてこちら来た。あ、これ新カードだ。お、本当だ。魂読み、うん、4マナインスタントで呪文一つを対象として、うん、それのコントロールが4払わない限りそれを打ち消す、うん、それか2ドロー。なるほど、まあ、ちょっと、うん、展開に余裕があるときはこの、うん、カード構えて相手のねキーカードをポンと、うん、まあ払えと打ち消すこともできるし、ちょっとカード欲しいな、手札足りないなみたいな、うん、もっと手数が欲しいなって時は2ドローに変えられる。なるほどなるほど、っていう感じだね、うん、これに似たカードいっぱいあると思うんですけど、うん、今まで大魔道士の魔除けみたいな、うん、ああいうモードを選べる打ち消しとかもドローもある呪文っていっぱいあると思うんですけど、これ何よりシンボルが薄いのが、あ、そうだよね、いいですね、シンボルシンボル、うん、っていうことでね、まあどんなデッキでも合わせやすい感じになってるかな、うん、サイの魂読んでる、うん感じかな。大変なことが起きてる、はい、そのものの全ての思考が読めるなら先手を打つのは容易である。かっこいい、なんか青っぽいな、青っぽいな、これはテキスト、うん、はい、じゃあ次行ってみますか、はい、次、あ、お、これも新カードかな。同調退去、5マナインスタントで、うん、あなたが共通のクリーチャータイプ1つを持つ2体以上のクリーチャーをコントロールしているなら、うん、この呪文を唱えるためのコストは2マナ少なくなる、うん、こちらでパーマネント1つを対象としてそれをオーナーのライブラリの内輪上から2枚目に置くと。なるほど、いうことで、つまりまあ同じタイプ2つ持ってたらとりあえずこいつは3マナで出ると、はい、確かにデッキのどっかに送るカードって、うん、その今までも青によくあってライブラリの上に送ったり下に送ったりとか、まあ普通はね5マナとか結構多いんだけど、うん、これは共通のクリーチャータイプいれば3マナで唱える、はい、今回はフェアリーってことだから、うん、フェアリーが2体以上並んでいればなんと3マナで打ててしまうんじゃということですかね、うん、確かにこのフェアリーこれなんか飛んでなんだろうこれこいつらなんかちょっと飛んでて手がさこう、そうそうですね、何かをしている、一徹さんをガーって掴んでるけど、これマーホークなのか、マーホークなのなんか、あ、確かにヒレみたいなのついてるね、うん、これ一徹さんこの僕がこれでうわーライブラリの上お前結構嫌なんですよねこれね、だからあれだね、うん、これはやっぱ部族の力を結集してなんか一つの脅威に立ち向かうみたいな感じのイラストになってるよね、はい、なるほど、うん、ということで同調対決、はい、次いきますか、
戦楽器新カードね、新カードだ、4マナアーティファクトで瞬速、うん、でデリに際しクリーチャータイプを選ぶと、うん、で、あなたがコントロールしていて、その選ばれたタイプである全てのクリーチャーはプラス1、プラス1の修正を受ける。なるほどね。おー、うん、あよくある人はなんか同じクリーチャータイプをでっかくする部族のロードみたいな役割持ってるんだけど、こう瞬速持ってるから、うん、じゃあ、ああいうつるかみたいなブロックをされたとしても待てい、うん、つって戦楽器でパッパラーって吹いてでかくなって、うん、つって返り打ちにするとか、うん、そういうことができる。なんか器用なコンバットトリックのようなロードみたいな感じのカードね。うん、だから部族デッキって、うん、まあ、特に逃走者戦、うん、だこういうの置きたいんだけど、うん、いや今これを置いてフルタップにしちゃうの大丈夫かなっていう場面いっぱいあると思うんですよね。っていう時に、まあ、まさにフェアリーなんか構えやすいテーマだと思うんですけど、はい、構えながらね、いざ何事もなければこれを出していってもいいわけだし、うん、確かにフェアリーにすごい合ってる、うん、インスタタイミングで動くから。いや厄介だよこれさ、これフェアリーの対戦するときにさこれも考えなきゃいけないの、これケアしてブロックするのかこれ難しい。すごい、これケアしたつもりで動いてたらカウンター一番最初の、そうあれで、いやじゃあ2ドローしよっかなみたいな新しいカードで、ね、魂読み、うん、魂読みされちゃうかもしれない。なるほど、ね、面白いですね、うん、じゃあ次行ってみますか。はい、はい、あ、円錐梅の殺し屋。なるほどね、まあ、これはねよく見るっていうか、うん、今までもね、あと、再録の顔ですけど、2万2チ瞬速で、対戦相手のターン中に自分がね、呪文を唱えると、こいつプラス1カウントになっていくということで、うん、まあ、こいつ自身もね、瞬速出して隙がなく出せるし、で、相手のターンにね、妨害呪文を打ったらどんどんでかくなっていくということで、うん、なんか当時のスタンダードのシミックラッシュというデッキがあって、はい、こいつをまず出して、うん、相手のその呪文全部ね、地形したりとかしていって、うん、まあ、先手をどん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 って、ね、相手何もさせずに勝つみたいなデッキがありましたけど、はい、今回も入っている。まあ、フェアリーがね、結構多分、瞬速がいっぱい入ってるから、そうですね。まあ、かなりデッキ合ってるのかなと思う感じですね、うん、続いて、テレビの景色が多いね。あ、いいカードですね。これモダンホライゾンだったかな。そうですね、やつね、1万11飛行で出た時に先日に、うん、まあ普通に1ターン目です、動きとして十分だし、うん、まあ、先日にでね、まあ土地欲しかったら土地置いて、うん、まあなんかスペル欲しかったらね、どんどん入れ替えてみたいな、うん、使えるから、これが手札にあったらね、土地多少少なめの手でもキープしやすいですよね、うん、リミテッドでもかなり使いやすいし、パウパーの中でもよく使われる、うん、うん、次一瞬の3番を青のインスタントで、うん、マイナス1ラッシュセットをカード1枚引く、うん、なるほど、まあ、これもなんか、まあ、効果ささやかだけどワンドローするかとりあえず損しないと、うん、そうですね、いう感じだし、うん、あとはなんか相手が適当にアタックした時に相手のパワーをね1下げて返り討ちにしたいと、相打ちのように見えて実は一方になっちゃいましたとか、さっきの塩水生まれの殺し屋なんかは逆にこっちもサイズが上がるから、うん、ああ確かに確かに、もう全然相打ちにならなかった。いや、これでさ、相手のクリーチャー打ち取れたらめちゃくちゃ気持ちいい、うん、このさ、なんかクロート向けっぽいじゃん、効果が、効果自体ささやかなんだけども、うん、なんかすごい劇的な、まあ、盤面にね、影響を与えるようなこともできるから、ね、うん、いいですね。続いて、エレンドラダリのミラスラのもの、うん、これは4マナのクリーチャーで、地産の飛行、うん、はい、対戦相手のターン中にあなたが呪文を唱えるたびに、あなたがコントロールしているクリーチャー1体対象として、それを手札に戻してもよい、うん、なるほど、これ面白いですよね、うん、さっきのフェアリーの予見者とかでチャンプブロックしつつ、うん、なんかキャントリップ、うん、なんかドロー選択みたいなのを打って、うん、そのブロックした自分のフェアリーを戻して、うんうん、みたいな、まあ、だからブロックしたけど、うん、まあ、損してないよみたいな、してない、うん、ことができたりとかね、うん、なるほど、はい、続いて厄介字、あ、そうそう、あ、出ました出ました、厄介字だったよくこれ厄介字だか厄介語か分かんないんだけど、厄介字でした、うん、はい、3番2位で収束飛行、うん、で出た時にパーマネントをタップ、またアンタップできるという、まあ、これが一番特に一躍有名になったのが、はい、かけらの双子っていうカードがありまして、はい、かけらの双子ってタップするとそのついてるクリーチャーのコピーが出るんだよね、うん、で厄介時にこのかけらの双子をつけると、出る時にかけらの双子をつけた厄介時をアンタップできるから、うん、またタップして厄介時のコピーが出て、うん、でまたアンタップさせてっていうことで、どんどん厄介時のコピーが無限に出て、でそのままコンバットして勝つっていう、かけらの双子コンボっていうのがモダンでありまして、今ちょっとかけらの双子禁止になっちゃってそれはできないんだけども、うん、それを一躍有名にしたというか、はい、うん、感じのカオスね、うん、まあ、統率者戦でもね、キキジキと一緒に並べて、うん、無限トークンを出たりとか、はい、できますね、はい、まあ、これは特にもうフェアリーの代名詞の一枚かなという感じですね、うん、続いてエレンドラタリの A4 マナ23瞬速飛行、まあ普通にシンプルな感じのコ、うん、まあ、やっぱり瞬速のクリーチャーがいっぱい入ってますね、うん、もう瞬速ってだけで嬉しいね、うん、フェアリーはもうすごい、ドローして土地置いてエンド展開しはいですね、曲章、これ結構好きや、これオーラだけど、うん、これもやっぱ瞬速持ってる、うん、でクリーチャーにつけてそいつはマイナス20修正を受ける、うん、さらに墓地に7枚以上、それのコントローラーの墓地に7枚以上カードがあったら、なんと、うん、マイナス60、うん、マイナス60されたらさ、まあ、ほぼゼロいないようなもんだよねなんか、うん、ほぼ武力化してるようなもんだから、うん、それ1万円できるって考えたら結構すごいね、すごい、しかも瞬速ですからね、うん、これもなんかまたフェアリーにぴったりのカードというか、うん、で有志化作、おー、これ、はい、
クリーチャーエンチャント、うん、テイロスの、ね、カードかな、うん、2万21であなたが対戦相手の各ターン内のあなたの1つ目の呪文を与えるたびに年でないパワーマインと1つは対象すると、うん、それをタップまたアンタップできるということで、うん、まあ、適当に呪文を打ったらなんかクリーチャーをアタックさせないってことになったりとか、うん、であとはブロッカーを動かしたりとかもできるっていう感じだね、うんうん、でこれ自分のパーマネントもねアンタップできるっていうのが面白くて、うん、だからブロックできないと思わせといて、アンタップしてブロックに回せるとかもできるね、うん、そのひょっとしたら緑と組み合わさってエルフとかがいたら、うん、エルフをアンタップしてそこからさらにマナ出す、あ確かにそれもできるかも、うん、それ次海中の侵略者、はい、うん、こちらは6マナ56収束、うん、タップ状態出る、え収束なのにタップ状態出るのか、ちょっと残念な感じする、変な感じはしますが、うん、あただ相手のエンドに出すのが多分基本的な使い方になるんだろうね、相手も突然さエンドにさ56、うん、出てきたらびっくりですよね、うん、やばい、でフェアリーって基本的にさ、うん、あの収束で飛行なんだけどもちっちゃい、うん、そうですね、ダメージ自体はそんなにないよっていうのが普通なんだけど、うん、突然56ってバカでかいサイズ出てくるフェイクショット、あ、レアクション懐かしい、これレアクションしました、はい、X 青、うん、マンソルが X でやるクリーチャー一体対象としてそれを同じように戻すと、うん、あなたは飛行を持つ青の11フェアリートークンを X 対し、出しますよということ、うん、まあ、普通にバウンスしながら、うん、でトークンをいっぱいばらまける、うん、っていうことでね、まあ、レアパワー、さすがレアパワーと、うん、これね、確かエルドレインのカードだったと思うんですよ ね、うん、印象深いですね、これリミテッド打たれてもとんでもないよね、うん、クリーチャーがされた上めちゃくちゃそうで、しかも、うん、これ11のトークンいっぱい出るじゃないですか、うん、ここでさっきのラッパーがあればね、そいつらがでかくなって22ですから、うん、11の飛行が並ぶのと22の飛行が並ぶの全然意味違いますからね、しかもあれ瞬足だからね、11だと思って受けますってやったら、うん、じゃあ瞬足であいつ出してフェアリーって言って全員でかくなってそのままゲーム終わっちゃう、ありえる、ありえるよね、さあ次、うん、波破りの回、これもね3万22で、うん、あなたが対戦相手を書く単内に1つ目の呪文を備えるたびカードを1枚引く、うん、いや引きたい引きたい、いや引けるのめちゃくちゃ偉いな、うん、これは確かテイラス観光機、観光機ですね、うん、まあ、これでね、なんかね、そのフラッシュデッキみたいなのが、うん、確かこの時もちょっとね、出たと思うんですけども、相手のね、呪文どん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 なんかカウンターしたりとか、あとなんかかわしていったりする都合上ね、やっぱどんどん手札少なくなってくる、対処できなくなっちゃうから、うん、それを補充してくれるっていうのはすごいいいカードだよね、うん、さあ、続いて、おー、すごい、シーワレも入ってる、うん、デンディオン三人衆、すごいすごいすごい、これは嬉しいね、うん、いやフェアリーと言ったらこいつみたいな、3万31初速飛行、うん、出た時にプレイヤー1人対象として手札を見ると、うん、その中から年でないカード1枚選んで選ばれたカードを公開して一番下に置いてその後マンドローすると、うん、まあ、よく使うのがコンボ相手にベンディオン3人衆バッて出して、はい、で相手の手札からコンボパーツ抜き去って、うん、で31がどんどんアタックしていくっていうのもできるし、あと自分の手札が悪い時には自分の手札からいらないカードを下に置くってワンドローってことができるから、うん、すげえ器用なんだよね、この、うん、ちょっと最近レガシーではちょっと見なくなっちゃったけども、そうですね、うん、だからコンボ相手にこのカード出すとね本当に強い、うん、相手の手札プランを崩せるから、しかも瞬速で好きなく出せて、うん、あとねなんかカラカスとかレガシーとかあると、うんうん、もう一回戻して、戻してもう一回手札見してっつって、うん、やることもできるっていうんで、なんかこうハンデスって基本的にソーサリータイミングでしかできないじゃないですか、うん、ところがこれね自分のターンに入ってよしよし締め締めと思ったらね抜かれちゃうんで、うんうん、ドローゴいいですかっつって、うん、ドローゴにベンディリッシュも3人してくれてゲンナリーしたいからいや本当に困りが効いてね、こいつはめちゃくちゃいいカードですね、はい、そして、うん、次が最後でございます、はい、最後のカード、うん、ドン、うわあすごい呪文詰まりのスプライト、はい、2マナ11所属飛行なんだが、うん、そう、これもねフェアリーを代表するカードなんだけど、はい、そうですね、アニメ版すごいプラスでございます、こちら、うん、本邦初公開でございます、うわあかわいい呪文詰まりのスプライトは出た時に、うん、まあ、それ X 以下の呪文を一つ対象として、その打ち消す、うん、X は自分をコントロールしているフェアリーの数に等しい、はい、ということでフェアリーが出てれば出てるだけでかい、ね、呪文を打ち消すことができるという感じなんですが、うん、めっちゃ可愛いですね、可愛いですね、まあ、今回さ、藤井チョコさんとか、はいはい、さ絵がかなりバズったりとかして話題になってましたけど、うん、まあ、今回僕らにもアニメカードを公開する機会をいただきました、すごい可愛いですね、可愛い、だから結構さ、マジックってさ、うん、ガチファンタジーみたいなやつが多いというか、フォトリアルっていうか、うん、写実的な絵が多いですね、うん、なかなかさ、こういった感じではないんだけども、うん、新規プレイヤーとかやっぱこういう風ななんか見慣れたというかアニメ系のカードも結構興味持ってくれる人も多いから、これ見てなんだろうと思ってマジックにさ、うん、興味持ってくれた人が増えたら嬉しいよね、うん、すごい、本当に本当に可愛いいや、これでちょっと集めたくなるよね、うんうん、しかもこのカード色やっぱフェアリーデッキも使われてるし、うん、あとなんかパウパーでもねよくアオタンなんかが使ってるし、はいはいはい、すごくいいカードで本当にすごくいいちょっと語彙力が慣れてるけど、うん、
まあ、今回さ結構そのジャンプスターズ2020は、うん、だから新規の人というか今までなかった層を取り込もうとしてるような施策が取られていて、はい、でその一つということでこのアンカーを、うん、めっちゃ可愛いっすね、うん、いやすごいその藤書子さんの幽体の船乗りを見た時も、うん、あすっごく可愛い、うん、だけどまあ一番最初に見せてくるカードだからまあ派手なのはこれぐらいで他はまあまあまあって感じなんだろうなと思ってたら、うん、すごいめっちゃ可愛いめっちゃ可愛いちゃんとちゃんとめっちゃ可愛いちょっとなんか人こう大興奮してるニヤニヤしてるっていう感じでいやこれ集めたいな、うん、これね使う人は4枚使うカードと思う、はいはい、頑張ってジャンプスタンド抜きまくっていただまあ普通に遊ぶのも絶対楽しいし、うん、兄弟戦争ってさ、ダンケンさんとミヤヤ、はい、ジャンプスタートこれまで遊んできたけど、うん、まあすげえ良かった、うん、だからすごい遊んでてめちゃくちゃ楽しいし、はい、同じデッキなんだけど何度も遊べるし、うん、今回のジャンプスタート2020にもおそらくはめちゃくちゃ楽しい、はい、でゲーム体験が待ってるんじゃないかと思われます、うん、今回はいっぱい多分テーマがあるんですよね。そう、ここ全46種類のテーマおぉということがあるので、うん、これを組み替えて遊んでるだけでもかなり楽しかったのに46種もあったらもう毎回デッキが変わって、うん、最高で今回はね、うん、でそのね46種類の中の一つ、うん、ペアにご紹介させていただきましたけど、はい、すごい写真もめちゃくちゃ良くて、うん、面白いし、うん、なんか遊んでみたくなるようなカードが揃っていたので、はい、このジャンプスタート2020楽しいこと間違いなしという、うん、楽しみ、うん、発売日も結構迫ってるんですね、はい、うん、トロンというテーマもすでに発表されていましたが、うん、なんとね解放さらしもカーンが、あ、そうだね、これもアニメイラストで再録ということで、はい、今回は、うん、各セットごとにアニメアート版が一番あるということで、うん、まあ、これからもねどんなカードが公開されているかなんですけども、うん、まあ、今回フェアリーご紹介させていただきました、はい、いやかなりワクワクする、いやいいですね、いいパックだったね、うん、はい、こちらですね12月2日発売となっております、うん、ぜひねお近くのマジックが取り扱っているトップで買ってみて遊んでみてください、はい、というわけで今回の動画は以上になります。よろしければチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。というわけでトロピーお疲れでした。ハレリアメディアの一徹でした。また次回バイバイ。今日の負けはこちら。最後までご視聴いただきありがとうございます。よろしければチャンネルの登録そして高評価よろしくお願いいたします。またマジックのカードをご購入の際は概要欄のリンクからハレリアをぜひご利用ください。それでは次回の動画でお会いしましょう。